二人パパ。皆さんこんにちは。二人パパのみっつんです。今日はいつもとちょっと雰囲気を変え、丁寧な暮らしをしている人風にお届けしたいと思います。買えば済むのにわざわざ作る、それが丁寧な暮らしの第一歩。今回は北欧スウェーデンのキッチンでスウェーデン人の夫が大好きな納豆を作ってみたいと思います。納豆作りのコツもこっそりお教えしちゃいますよ。最後までお見逃しなく。それでは行きましょう。二人パパの日本が恋しすぎて作るホームメイド納豆。まずは乾燥大豆を用意します。今回は 500g の大豆を使い、およそ倍の 1kg ほどの納豆を作ります。季節や室温にもよりますが、うちでは24時間浸水させています。大豆と水を切っている間にせいろに敷くペーパーを用意します。ベーキング用のものに穴を開けて丸く切ります。その紙をせいろに敷き、大豆をせいろへと移していきます。圧力鍋で煮る方法もあるのですが、豆の形が崩れたり水分が多いせいかうまく発酵しなかったりしたことがあったので、僕は時間をかけて蒸すことにしています。ちなみにこのせいろは以前の動画で世界最北端の IKEA に行った時に買ったもの。しっかりしていてとっても使いやすいですよ。豆の大きさにもよりますが、うちの場合は蒸気がしっかりと届く中火にして5時間ほど蒸します。途中お湯がなくならないように足したり上下段を入れ替えたりします。あ、お豆のいい匂いが部屋中にいっぱいです。二人パパ。そして取り出したのはオーブンの天板。そう、うちの納豆はオーブンで発酵させるのですが、何度も挑戦し失敗を重ねた末の特別なやり方。下から天板、タオル、ラップ、キッチンペーパー、ラップというレイヤーを作ります。その理由はというと、まず納豆の発酵には適度な空気と水分が必要です。深い容器に入れてしまうと豆同士が重なり、空気に触れられる部分とそうでない部分ができることにより発酵のムラができてしまいます。重なっても 2,3 粒ぐらいがいいと聞きました。広く広げるためにはオーブンの天板がちょうどいいのですが、金属製の天板は熱伝導が良すぎて直接豆に接してしまうと、そこに余分な熱が入り乾燥したり硬くなってしまいます。なのでまずはタオルを敷き、その上にラップをするのです。そして次のキッチンペーパーなんですが、その上のラップには実は穴を開けてあります。これは納豆が発酵する際に余分な水分を出すのですが、その水分がたまり豆に触れると発酵の妨げになるというのです。なので穴を開けたラップの下にキッチンペーパーを敷くことで余分な水分を吸い取り発酵を促すという仕組み。お豆さんを蒸し上げる間にこれを準備しておきます。Hey Siri、 タイマー1時間。
二人パパ。ということで、丁寧な暮らしをしている人に憧れ、丁寧な暮らしをしている人風の編集でやってきましたが、やっぱ無理自分そういうタイプじゃないわということで、ここからはいつも通りな感じで進めたいと思います。さあ、ということで5時間が経ちました。豆が柔らかくなったかチェックしてみましょう。まずは熱々の豆を1粒取って親指と小指で挟みます。これね、あまり力が入らないんですが、それでも柔らかく潰せるぐらいになっていれば OK。 発酵させたりする過程で豆は締まって硬くなるので、この時点ではしっかりと柔らかくしておきます。そして蒸し上がった豆をボウルに移し、熱々のうちに先ほどの冷凍納豆半パックを入れて混ぜていきます。でここで使う調理器具はしっかりと熱湯消毒しておくことを忘れずに。雑菌が入っていると発酵の過程でその菌が繁殖して嫌な匂いが出たりしてしまいます。そしてしっかりと混ざった豆を天板に移します。ここで均等な厚さになるよう丁寧に広げていきましょう。そしてそこにまた上からラップをして穴を開けておきます。酸素と水分必要ですからね。そして僕が使うのは温度計。豆の部分に触れるようにしておきます。そしてその天板をオーブンの中に入れます。納豆菌が活発になり、豆が発酵するのに適した温度は40度前後。蒸したての豆はまだ熱いので、オーブンのような密閉した空間に入れ、それぐらいの温度になるまでゆっくりと下げていきます。前の家のオーブンは庫内のランプをつけっぱなしにする機能があって、そのランプの熱のおかげか庫内をちょうどいい温度に保ってくれていたのですが、新しい家のオーブンはその機能がなかったので、この温度計を見ながら温度を調整していきます。今回いろいろ試してみてよかったのが、沸騰させたお湯を入れた鍋をそのまま庫内に入れること。庫内の温度が下がりにくく、かつ湿度も保てるのでいい感じになりました。温度計を見ながら温度が下がってきているようなら、鍋を取り出しもう一度沸騰させ、また庫内に入れる。それを繰り返し24時間発酵させます。ただちょっと心配だったのが、夜寝ている時、朝起きた時に温度が下がりすぎていなければいいんですが。朝7時、納豆の温度が気になってキッチンに駆け込みます。温度計を見てみると、思ってたよりは下がってなかったので悪くなさそうです。再び温めた鍋をオーブンに入れておきましょう。そしてそれを繰り返したその日の夜、理科の家族がやってきました。納豆作りと仕事で忙しかったので、今日は街でお寿司を買ってきました。さすがに家に入ってきた時はみんな微妙な匂いに気づいたようでしたが、5分もすればそれにも慣れて特に気にならなかったようです。ここで発酵されてます。そしてみんなが帰った後、もうすぐ発酵が終わりそうだという頃に、納豆を入れるタッパーを熱湯にくぐらせておきます。今一個のりだけだよ。本当。ちょっとこれ、本当？本当ね。そして納豆を取り出します。めっちゃ糸引いてるね。それ何？豆。これ納豆。この前さ、鬼ワーストとしたでしょ、あれと同じブーヌ。さあ、納豆の様子を見てみましょう。この豆の表面に張る白い膜がどれくらいかによって発酵の度合いが分かります。うちではこれぐらいになってればもう準備万端ですね。しかしこの納豆、実はまだ完成ではありません。でもまだ今食べれない。これをここに移して一晩ぐらいちょっと置いておかないと。このまま食べるとアンモニアの匂いがきついので、小分けにして冷蔵庫で寝かせる必要があるのです。普通の納豆は1パック 50g のものが多いようですが、納豆好きな僕らは1人分を 60g として、2人分の 120g を1パックにして小分けしておきます。そして24時間以上冷蔵庫で保存し熟成させます。
今回僕らはスケジュールの都合上翌日ではなく翌々日にいただくことになりましたが、その味リカパッパは喜んでくれるでしょうか。さあみんなご飯だよ。ねえねえねえ、みかん後でさエステライトにして。もう今ご飯ですか。ねえ本当に今度。ということでこの日の昼食は納豆。皆さんのお宅ではどんな風に納豆を食べますか？僕が小さい時から食べているのはよく混ぜた納豆に卵の黄身と醤油で味付け。本当はねじゃことかがあると最高なんですけど、よく糸を引く納豆になったようです。これどうした大丈夫。俺なんてヒゲすごいから。もうこれさ、いやもうこれ味付いてるからねえ、ご飯だよってば。こっちいただきますわ。いただきます。じゃあどうぞ取って。納豆美味しそう。そう、もう Det där har jag ätit. 納豆食べたことある？好き？これ好きなの？これ納豆だよ。これ好きなの？食べるじゃん。本当に？ 僕好きじゃない。どこに入れる？ここに入れていいの？じゃあ本当？好きね。じゃあちょっとだけにしとくよ最初。本当に好き？食べたことあるの？Jag har ätit det hemma. 本当？よかったじゃあちょうど。 Min mamma har gjort det. 意外だった。サーモン好きじゃないけど納豆好きっていう人初めて聞いたの。なんだ。いただきます。美味しくできたかな。まだ味見してないんだけど。じゃあリカパパから先に食べて。どう？美味しい？よかった。ちゃんと変な味してない？納豆の味。本当？食べよう。美味しい納豆。冷凍じゃない納豆ってプリプリで美味しいね。どう？この納豆。美味しい。すごいね。美味しいね美味しい。すごい無言なんですけどこの子。仏みたいな顔してるけど大丈夫？よかった。よかった。じゃあ好きならよかった。納豆ご飯に海苔って最高だね。Gillar pappa納豆? Jag äter inte. Nej, jag äter inte. Jag gillar inte första gången. 最初は好きじゃなかった。最初は納豆が好きではなかったというリカパッパ。どうやって克服したのでしょうか。Jag gillar inte första gången. 最初は好きじゃなかった。2回目あんまり好きじゃなかった。でも3回目は大好きになった。Faktiskt på första gången jag åt nötter då tyckte jag att det var gott. Jag har aldrig hört att de tar som att någon son gillar natta och hennes pappa inte gillar natta. それは珍しいかも。息子くんはそういう場合は聞いたことない。パパは納豆嫌いけど息子さんはゆきパパ嬉しいね。息子くんの友達納豆好き。ちょっとびっくりした。 Varför då allt? もっと欲しい？もっと欲しい？いいよ。これ入れていいじゃん。まだあるよでも。シェットブルーノにケチャップつけて海苔巻きにして食べるの美味しそう。何その顔。
白目向いてる。納豆美味しい？やめてやめて、ちょっともうそんな触んないの、食事中に人の体を。邪魔しないの、ちゃんとお座りして食べなさい。お行儀悪いよ。Om du är ute efter is. Då ska du äta bara sista tugga med natto. Ja. Oj! Det ser ut spindeltråd. Va? Spindeltråd. Ja, 全部食べたじゃん結局。ご飯、リース。ハイファイ。なんでそんな違うとこ見てハイファイするの？ Tandpetare. Tandpetare. タンペーターで捕まえた。ちょっと待って、まだリカパパ終わってないよ。ね、じゃあ2人でタッコンマーテンしたら先にこっち来て、この子と一緒に。はい、じゃあごちそうさまでした。できる？ここで。はい。Du åt dem och マッシュ så グ。ねえねえ、ここちゃんと椅子座んなさい、君。一緒に。ねえねえ、ごちそうさまでしたって言ってよ。はい。ねえねえ、ごちそうさまでしたって言える？よー、すごい上手じゃん。ちゃんと言えるね、2人とも。僕はもしてました。うん、いいよ。もしもしましたね。いいよ、じゃあ言って。Nu kommer jag att vara mandariner. ねえ、それデザートで食べて、じゃあ、みかんは。ちょっとごちそうさまだけしようか。Ja, jag ごちそうさまでした。 Pokémon. Nej, Gunni där! Våra fötter, där vi annars har ju våra...